こんばんは、ワイズです。サバイバリスト実況プレイ始めていきたいと思います。家族増えたよ、かなり。今20人ぐらいいんのかな、20猿ぐらいいんのかな。で、ここの島は前回探索を終えたんだよね、確か。うん、迷宮を探索して迷宮の中のものを持って帰ってこれたので、一旦この島でやることは終えていると。で、ミステリアスショップにあの後行って、他の迷宮2つの鍵も手に入れておきました。ここと、あとここだね。カメラ引けばいいかな。そう、今まで行った迷宮2つの下と右に他2つの迷宮があると。なので、この2つの島を目指していくのが今回の目的になると思います。で、あと、この船の修理なんだけど、今まで迷宮の中で手に入れたコンパスとか使って直すのは元より、なんか最初に船行った時に木の材料を持っていけば直せそうな雰囲気の表示が出てたんだよ。なのでもしかしたら船をイカダの代わりとして乗り回すことができるんじゃないかっていう風にちょっと思ってるんだよね。なので、どうしようかなと、船を先に直しちゃうっていうのもワンチャンありかなって思って、材料を改めて確認しに行こう、ついでに島を探そうっていう感じで今回は進めていこうと思います。ちょっとややこしいけど、まあ見ればわかるかなと思ってます。はい。で、そっか、お腹が減ってるので食べ物を軽く食べまして、で、この中に、移動中に食べる食べ物と、あと、ワープゾーンを作るための材料を入れてあります。あ、もうちょっと入れておくか。はい、これでワープゾーンを2個作れる材料を入れました。なので、新しい島に行ったら、そこでワープゾーンを作って、まあ、もう1箇所の島に行くっていう感じの行動もできるように一応準備してあります。まあ、なんか新しい島行った時にいろいろ気になるもんがあったら、そこでとりあえず探索してみるっていうのもありかなと思うので、ひとまず旅立ってみようかなと思います。で、ワープゾーンさえ作れれば後でいくらでも戻ってこれるので、ちょっと待って箱置くスペースないから一回降りて、はいはい、こっち集合、こっち集合して、ちょっとまだ来んなよ、まだ来んなよ。はい、オッケー。で、じゃあ、出発していきます。これでいいのかな？で、2番目に行った島の、あ、ちょっと、ごめん、ちょっと待って。2番目に行った島の真南に、さらに島がありそうだっていうことなので、とりあえず南に向けて進んでいこうと思います。一回なんか船探しに行った時に、なんか一瞬上陸しちゃった島があったんだよね。そこが多分目的の島の一つだと思うので、そこを目指して進んでいこうかなと思います。いや、お猿増えたよね。これ何匹まで連れて歩けるんだろう。なんかこれで全員ってわけでもなくて、今までの移動の中でも見逃してるというか、必要なアイテムを渡せずに仲間にできてないお猿っていうのが何匹かいるんだよね、すでに。だから今マックス仲間にしたら多分24匹とかなるんだけど、この後の島でもお猿いないわけもないし、もう最大50匹とかいっちゃうのかな。ほんとピクミンみたいな状況になるよね。そうなった時に全員連れて歩けるのかっていうのは分かんないけど、今20匹連れて歩けてる時点ですごいことだもんね。20匹で戦闘とかしたらもうただの襲撃だからねいや、もう実際今までも襲撃してたようなもんだけど。さあ、そろそろ着くかな。あれ、なんか今大丈夫か。あ、魚がいるね。こういう魚群のスポットとかもあるのか。なんか釣りとかできるんだっけ。あ、槍でなんか魚取れるとかどっかで見た気がする。お、陸地があって、なんだなんだ、いきなりスイッチとかあるじゃん。ちょっとここにもう接岸しちゃおう。もうちょい左、もうちょい左、もうちょい、もうちょい上、もうちょい上、もうちょい、もうちょい、ちょっとだけ上。よし、ここ、はい、
で、目的地と合ってるよね。うん、目的地の島ではありそうなんで、これ望遠鏡持ってくれよかったな。望遠鏡でこの周囲見回せば、いろいろ開示できたんだけど。まあ、とりあえず、これが気になってしょうがないので、押しちゃう。おーおーおー。なんだ、宝箱の出るイベントだったのか。取っちゃおう。粗末なツルハシ。新しい島だけど、そんなに一気に豪華なアイテム出るわけじゃなさそうだね。イントネーションおかしくなってるけど。ツルハシをしまって、どうしようかな。もう少し奥地に行ったところで、野営というか、家を作っていきたいと思うので、もうちょっと、荷物持って歩き回ろうと思います。あー、敵がいる！そうだ！攻撃の判定してないんだ。ちょっと待って待って待って。はい、全員。攻撃。あれ？大丈夫？ダメだ。教えられてない。え？ちょっと待って待って。教えられてる？やべやべやべ。ちょっと待って待って。いきなり猿20匹逃し、集めて、ここで遭難しちゃうのはなしでしょ。あぶね、怖っ。全員に戦闘指示を、ちょっと体力も減っちゃったな。はい。で、誰か殴りたいけど、いるかな？敵がいないと戦闘開始できないんだよね。戦闘の練習用人形があれば、それで練習できるんだけど。あ、虎がいた、虎がいた。攻撃力すごいけど。とりあえず一発殴れば大丈夫でしょう。オッケーオッケーオッケー。ははは。20匹袋叩き。まあ、これでとりあえず死ぬことはなくなったかな。でも体力減ったから回復はしておこう。で、この島、目的の島より、ちょっと北にある、別の小島っぽいので、ちょっともう少し、船に乗って移動しようか。あれ？箱どこに置いてきちゃったっけ？ごめん。ここだ。余計なもんは入れて。はい。誰か持って、持って、持ってください。はい、ありがとう。そっか、お猿に持ってもらえばよかっただけか。これで全員乗れるね。乗ってるよね。もうちょっと迎えに行くの大変だから、これ。オッケーオッケー。これで右回りで下に行こうかな。あれあれ、違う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 。操作がね、難しいんだよね、これ。左右で方を回すんだけど、あれあれ、ちょっと待って。今、今、島生まれ変わっても大丈夫か。まあ、そんなに家の周囲に敵はいなかったと思うので、ここに接岸して降りる。よし。で、いやー、望遠鏡欲しかったな、やっぱり。いや、でもこれで良さそうだな。ちょっと待ってね。様子を見てみよう。あー、この辺広くて家作るのに良さそうだな。あー、イノシシ。別にそんなに新たに強い敵が出てくるわけでもなさそうなんで。ここ集落か？なんだ、このゲート通りたくなるな。どこだっけ、迷宮。この左下か。この島ほぼ何もないじゃん。迷宮はあるけれど、迷宮以外の施設とか全然ないね。あ、原住民がいた。ただの山賊。お金はいただいておく。で、この下が迷宮。なんか声聞こえたよ。お、黒ひょう。あ、でも一瞬。普通の敵じゃ負けないね、この人数で殴れば。で、この辺が迷宮で。おっちょちょいちょい。よろしく。
コウモリも同時だからちょっとやばいけど、まあ大丈夫でしょう。うん。で、ここに洞窟とかあんのかな？ありそうだよね。まああるとして、ここが迷宮。なるほど。じゃあこの迷宮に挑みやすい感じで、近くに家作るのもいいか。ワープゾーンだけ作ろう。じゃあこの辺でいいかな。ワープゾーンをここに置く。で、必要なものを1212123全部放り込んで、クラフト用のこれを、誰かに作ってもらおう。ダニーに、あー、2人学んじゃった。これキャンセルできるかな。OKOK。じゃあこれで、カンカンとして、で、ちょっと待って待って、広がって広がって。で、アイテムを渡す。よしよし、これで作ってくれ。完成。そっか、あの、テレポートのゲートを作るのを見せるの初めてか。これで、光る岩っていうのを設置すると、これでテレポートが使えるようになると。で、光る岩1個につき10回テレポートできるようなので、これで地図上に10と出ている状況です。で、ここは8だね。なんかね、これ、セーブしてちょっと時間を置くと、回復してるような気がするんだよね。なんか6とかまでここ行った気がするんだけど、まあ見せてないところでいろいろ施設回ったりしてた時に6とかまで減ったんだけど、それがなんかいつの間にか8まで増えてたんで、これもしかしたら放置しとけば回復してくれる類のもんなのかもしれない。この光る岩っていうのがね、なかなか取れないもんなんで、貴重品なんだよね。本当はテレポートいろんなところに作ってもうポンポンテレポートで移動できるようにしたいんだけど、なかなか材料が金使ったり貴重品なので、まあこんな感じで島に月一つみたいな感じで進められればと思います。で、どうしよう、島もうちょっと徘徊してみようか。このテレポートには戻ってこれるので、いつでもここに鉱物がありイノシシがおり、えい、で、お、ちょっと貴重な鉱物もあると。まあ、これちょっと取りたいんだけど、荷物がいっぱいになっちゃうので後回しにします。で、この辺の集落もちょっと、人を襲いさせていただいて。このフルーツがね、なかなか取れないんだよね。フルーツのなってる木が近くになかなかないので、出てきた時はいただいていこうと思います。まあココナッツももらうだけもらおう。そしてこれでもう島の端っこっぽいけど、なんか変な形だな。前回結構角張った感じの島だったから、これも丸かったしね。なんか割と均等な形の島が多いのかと思いきや、ここは結構偏ってるというか、今アルファベットの C みたいな形かなって推測してるけど、そんな形に思えるね。あー、トラ！トラー！ナイス。あ、ナイスだけど、結構ダメージ食らってるな。そっか、やっぱり守備力とかは上げられないから、お猿20匹いてももしかしたら負けることもあるのかもな。これで川があって、川も渡れるね、これ徒歩で。ああ、もう橋のトラウマが蘇るけれど。ここがちょっと沼になってんのかな？そうだよね、ダメージ受けてるね。ああ、やばいやばい。匂う沼だ。あの、ハエがいるところがね、匂ってダメージ受けちゃうんだよね。やべやべやべ、ハマってるハマってる。ちょっと戻ろう。で、まあ、沼地がここにあると。で、左から回ろうか。
なんか取引を持ちかけられたけど、お、ロープか。ロープ1個ならあるからすぐに渡しちゃって。よしよし。金属の剣は結構ありがたい。よし。そして、ああ、ドーナツ型なのかな ?C でもなさそうだね。こういう C かなって思ってたんだけど。下に伸びてそうだな。よいしょ。え、なんかすげえいい海持ってない？あれでも粗末な矢だな、アイテムとしては。敵になる時だけいいアイテム使うっていうパターンか。RPG あるあるみたいな。ここがつながっているのかな？お、またスイッチ。こことセットかな？あー、ダメだ。やっぱお猿に誰かやってもらわないと無理か。誰か暇なお猿いない？さっき離れたダニーくんか。うん、君ならいいでしょう。で、ここで座ってください。ほい。あれ？足りてない？なんかショワーンって言ってるよね。変な音は聞こえるんだけど。もしかしてこの下とか、あったー！なんか知ってたみたいな展開だけど、ちょっと待ってね。あ、ごめんごめんごめん。イノシシ狩りは邪魔しちゃダメだね。よし。あ、ごめん、タニー君残してた。これで周囲に集まってもらえば勝手に踏んでくんない。ちょっともう、じゃあ誰かに指定しよう。ガストン君、ここで座ってください。いや、まだかい。まだあるね。どっかに隠れスイッチが他にありそうなので、ここと見た。あ、OK、あった。はい、じゃあ、ちょっとスイッチ踏む係がかなり増えてるけど。はい、座って。よし！いや、これ結構貴重なもんなんじゃないの？手間かかったもんね。そうでもない。まあ、でもお金が結構もらえたからね。ガストンくんはついてきて、ジェスくんついてきて、ダニーくんもついてきてください。で、荷物は持ってるね。じゃあ、このまま移動を続けよう。あ、結構こっちに広いんだ。左側が細くなってただけなんだね、地形。で、何もない島かと思いきや、この辺結構いろいろあるから、右側にちょっと情報が偏った島なのかもしれない。いや、これなんかもう一個の島行こうかなって思ってたけど、ここの探索だけで今回終わっちゃいそうだな。あー、で、ここに貴重な鉱物がいっぱいあると。なるほど。で、この上の方も行けそうだけど、一回戻りましょう。で、左から下に回る。おー、こういう熱い砂の地帯もあるんだね。ってことは火山も近くにあるかな、もしかしたら。ここで、間がやっぱりここが海になってるよね。海か、まあ湖かわかんないけど。で、下をゾロゾロ行ってみると、ここが縦に細長くつながっていると。ほう、広いな。今までの島よりこれちょっと広いよね。一周するのにこんなにかかんなかったもん、前。あ、ボールと、ボール、あー、トラがいる。トラ、ありがとう。で、ボールとのマークをじゃあつけておきましょう。ここに、あ、でもマークついてるからいっか、大丈夫そうだ。はい、ありがとう。あー、そしてイノシシ。
えい。あーっと、ちょっと箱に入れさせていろいろ。この辺入れて、まあ、武器もまだ足りてるから、これ全部入れちゃうか。木の板もいらない。よし。で、海賊の旗をもらいます。こういう貴重品系ってさ、売ると売れるみたいなこと書いてあるんだけど、今まで全然売却してないからさ、いくらぐらいになるかわかんないんだよね。でもその、なんだろう、売却して一番買うべきであろう鍵をもう普通に集めたお金で買っちゃったので、この後もしかしたらあのアイテム売らずに済むかもしれないとかちょっと思ってたり。え、これ左丸とやっぱりドーナツ型なのかな、これ。すごい不思議な形だけど、あーでもここ橋かけたいけどかけられないね。川になってて、お、なんか、松明みたいな。あ、でもこっちで渡れる。で、虎がいる。虎多いな、この島。虎、妙にリアルなんだよね、見た目が。ほい、ありがとう。あ、なんか新しいアイテム出てる。気のせいか。あ、気のせいだね。ほい、じゃあ、下の方行こうか。取引何が欲しい？あー、魚か。魚持ってないな。ちょっと後でお願いします。うい、よし。イノシシは後ろからしかダメージ負わないから、自分が裏側に回り込んで猿に背後を取らせてあげると結構効果的に倒せるかもしれない。はい、じゃあ左側行きます。いや、広いな、ここ。そして、これまた左が川になってるね。で、イノシシがまたいると。裏からよろしく。オッケー。で、ここが部族の村っぽくなってるかな。お、なんかちょっと貴重品ありそうじゃないこれ。お、日記エントリー。オッケーオッケー。いや、すごい。結構広いな、ここ。ああ、またお魚欲しいやつ。あれ、さっきのやつかこいつ。ちょっと位置関係がよくわかんなくなってきたけど。さっきのと別だよね、これ。あ、そうだね、別だね。ああ、ごめんごめん。終わってなかった。まだいる？原住民。あ、イノシシがいた。よし。いや、結構ダメージ負ってるお猿いるけど、意外と持つもんだね。で、この辺金とか貴重。お、なんだ、フルーツか。フルーツ持ってる？フルーツ1個しかないか。ダメだね。いや、さっきさ、上陸直後にワープゾーン作っちゃったけど、こんなに広い島だったら上の方に作ったの失敗か。え、でも迷宮に行きやすいからあの方がいいよね、やっぱり。よろしくよろしく。OK。で、君は何が欲しい？あ、石か。あ、これはなんとかなりそうだな。石二つ。石の板二つね。こういうトーテムって左右で欲しがるものが基本一緒なんで。うん。これで成立。さあ、何をくれる？お金がそこそこと骨と弓矢か。まあまあだね。ていうか、なんかクリティカルにものすごいっていうアイテムは手に入らないんだね、このトーテム系は。なんか今までそういうのなかった気がする。でもなんか地味に嬉しいものというか、消耗品だったりするので手に入るのが。それはありがたいかな。はい、木の板はいつか船修理でいくらでも使うので。さあ、地図を開くと広い。広いし長い。マジか。え、ちょっと。え、ちょっと今までの島がこのサイズなんだよね。これ、今回ものすごい長くない？今までの3、4倍の島のサイズがありそうだね。で、左にミステリアスショップが今オープンしていると。
これは探索2本立てになっちゃうかな。まあ、なんか新しい施設とかなさそうだったら探索済ましておくっていう手もありそうなんで、その辺はなんか適当にうまいことやっておこうと思います。はい、でこの左側か、ここにショップが出るんだね。ショップが出る場所の近くに家とかあるといいんだけどね。あ、宝の地図は買っとこう。もうね、お金が1万3000とかあるからさ、この2桁の金額で買える地図って買うだけ買っとけばいいかなって最近思ってる。で金の像とか光る岩とか、もう貴重品もね、もう金に物言わせてガンガン買っちゃってます。こんなもんか。で箱に、箱が逆に埋まっちゃうかこれ。で一回ワープで帰ってもいいしね。でこれはじゃあバットがもう壊れそうなんで売っちゃおう。金の剣も売っちゃおう。これでちょっと懐が空いた、スペースが空いた。はい、では島歩き回りきれてないんだけど、まだなんか全然広くありそうなんだけど、一旦今回はここで終わっておこうと思います。何か新しい施設あったら一緒に見ていければと思うけど、この島の探索は一旦進めておこうかなと思ってます。で、次迷宮ここ探索して、その次がここだね。まあ、島なんか全部開けちゃってみたいなことをさっき言ってたんだけど、一個一個島探索していった方がね、なんか地道でいいかなと思うので、はい、次回はだからこの迷宮の探索になると思います。まあ、もしくはこのボルトとかね、そんな感じで次回は、戦闘メインに お送りしたいなと、はい、思ってます。はい、じゃあこんな感じでありがとうございました。またよろしくお願いします。